の甲子園大会はいよいよ準決勝を迎えました。甲子園大会準決勝第1試合の模様をお届けいたします。一塁側富山代表名門謙信、三塁側兵庫代表強豪灘。万内の拍手に送られて守りに散っていきました。さあ注目の準決勝プレーボールです。1回の裏謙信攻撃に入ります。バッター吉江取った。吉江自分でベースを踏んで打ちました。吉江ボールを取る。一塁へトス。石田取ってアウト。守備範囲内。吉江そのままベースを踏んでアウト。スリーアウト。謙信さあ持ち前の強心臓が力を発揮するのか。打ったファール。打ちました。一二塁間の打球アウト。これでワンアウト。ランナー前進守備のサード強襲。ショートがフォロー。記録はヒット。謙信打った。これはいい当たりだ。入れば勝ち越しだ。伸びた。伸びていった。ライト謙信ツーアウト。打ちました。堀を掴んだ。アウト。スリーアウトチェンジ。中盤はケンジ。バッターが代打。さあ甲子園の魔物も
セカンドランナーちらっと見た。打ちました。落とした。そして今拾い直した。気迫を見せましたが、ここは及びます。肩越し打ちました。弾いた。取れない。ショートのエラーが記録されます。謙信なおもチャンス。バッターはトップに帰って堀、今日はホームランを打っている。キーボーイの本領。打ったショート左グラブ弾いた。記録はショートのエラー。ショートのエラーです。ここまでにセカンドランナー打ちました。これはファースト真正面。吉江そのままベースを踏んでツーアウト。バッターは新3年生広島。バッターは堀を今拾った。謙信さらに1点追加。8対5。今日2本。打ちました。痛烈。打球はそのまま伸びていく。レフト見送った。持ち前の熱血が力を発揮することになるのか。打った抜けた。レフト後逸。横田一塁回って二塁へ。謙信さらに1点追加。12対5。ランナーさあここは相手に揺さぶりを。
堀尾ボールを掴んだ、一塁間一発セーフ。記録はヒットになりました。持ち前の熱血が力を発揮することになるのか。打ちました。セカンド真正面、弾いた、取れない。セカンドのエラーが記録されます。謙信2点入りました。15対5。右のバッター、黄色い線を背中に受けて、打ちました。弾いた、取れない。一塁送球、茂木取ってアウト。スリーアウトチェンジ。7回の裏が終わりまして15対5。一塁タッチセーフ。インコースヒット、掴んでこれでスリーアウトになります。一塁ランナー謙信、ピンチヒッターはさあラッキーボーイの本領を発揮して、肩越しタッチはセーフ。ライトへ持っていった、ヒット。ボールは中継、それナイスバッティングです。打ちました。レフトへのフライになった。掴みました。これでツーアウト、ランナーは一塁二塁変わりません。打ちました。取ってこれでスリーアウトチェンジ。ランナー一塁。謙信、さあいよいよさあここは守備を変えてくる。さあここは守備を変えて、バッターは見逃し三振。バッターは謙信、セカンドの左、茂木取った、二塁フォースアウト、アウトゲッツー、試合終了。謙信決勝進出です。春の甲子園大会準決勝を見事勝利、決勝進出。
実況担当は堂前秀夫で甲子園球場からお伝えしました。